きチャンネル。ちょっ、月曜日です。総チェックのお時間なんですけども、ここで皆さんに、お詫びがあります。先週、7月5、6、7と、金、土、日、3日間ですね。まあ、子供の誕生日だったっていうところもありますけども、7月3日が、週末2泊3日でディズニーランド、ディズニーシーに行ってましてですね。まあ、年中行事になってますけどもですね。3連戦、総チェック。1試合もプロ野球見てません。そりゃそうです。土曜日、日曜日、開園から閉園までずっといました、ディズニーランドのシー。めっちゃ疲れました。雷雨の中もいましたし、猛暑の中もいましたけども。ということで、この3連戦、総チェック、できませんでした。日頃、この総チェックを、楽しみにしてくださる皆さん、すいません。お休みです。ロッテ3連戦、ね、3連勝、ね、いろいろありましたけども、ね、だからちょっとね、時系列だけで、振り返っていきましょう。あとベストナインはね、やりますよ。そこは違いました、ちゃんと。ね、セリーグは1位広島なんと3連敗ね。で、巨人ゲーム差なしで、追いついて、阪神1ゲーム差、DeNA も1ゲーム差首位と、1位から4位まで1ゲーム差で混戦ね。で、中日ドラゴンズ5位ですけども1位まで 3.5 ゲーム差。カーブに3連勝して一気に詰まってきましたね。で、ヤクルトが、7ゲーム差首位と、まあ、まだまだこちらもね、今借金中、挽回のね余地はあるからっていうね。で、パリーグ、ソフトバンク、負け越しましたけども、最後しっかり勝って、3連敗阻止、1勝2敗。ね。で、ロッテと、9ゲーム差。そして、オリックスは2位ロッテに 5.5 ゲーム差。首位と 14.5 ゲーム差。で、楽天は4位に落ちて、ね。4位には落ちてないか。ね。3位に 0.5 ゲーム差。そして、首位には、15ゲーム差。で、日本ハムが5位に落ちて、ね。まあ、でもこちら3位まで 0.5 ゲーム差。ね。で、西武、借金が、いくつ27にね、なりました。逆マジック3です。あと、借金が3伸びれば、松井稼頭央監督、前監督と同じ借金になります。3位と 12.5 ゲーム差ね、なってきましたけども、なんといってもね、中日広島、中日3連勝。これは大きかったね。金曜日からね、2対0、2対1、2対1。もう完全に、ドラゴンズのこの野球ね、できてますよね。今ドラゴンズがする野球ね、前半戦しっかり勝ち越して、もしくは踏ん張りながら最強のリリーフ陣のもと逃げ切る、もしくは、抑えてる間に逆転勝ちするっていうね、ところではこの3連勝はね、優勝に向けてはかなり大きかったね。逆にカープはここに来てっていうね。で、ヤクルト対巨人、ヤクルト対巨人は、なんとこちらも巨人の3連勝。ここに来て巨人のこの3連勝は大きかったね。一気にね、カープとの3ゲーム差縮めたからね。ね。で、阪神は DeNA に2勝1敗で勝ち越し。これも大きかったね。日曜日ドラマありましたね。DeNA はやっぱりね、4つの全部エラー絡んでるからね。4対0からね、5回のところも、渡来が、後逸。ね。で、6回にもね、宮崎のエラーから。で、8回にもね、牧のエラーから。そして9回最後は2アウト満塁で、これ見ましたよ。渡来のファーストゴロ狙って悪送球。ファースト狙う判断は良かったけどね。思い切ったね。でも思い切って引っ掛けたね。ちょっと一歩気味の送球だったけど、今後のこれがトラウマになったりっていうところがね、ちょっと不安要素はあるけどもね。でもきっちり阪神はね、ここで2勝1敗に勝ち越したっていうのはめちゃくちゃ大きかったんじゃないのかなっていうね、ところはあります。そしてパーリーグはなんとロッテが3連勝の、対西武戦11勝 ?12 勝全勝。これは西武としたらダメだね。まあ、5日の試合もね、6対3とね、一時1点差まで詰め寄るけどもね、踏ん張りきれずね。で、6日、3対4こちらも接戦ね、勝ってたのにね、8回表大逆転。いや、俺、まあ、試合見てないから分かんないけども、状況だけ確認すると、ね、この8回ね、それまで隅田が抑えてて、ワンアウトから、藤原内安打、岡レフト前ヒット。で、ワンアウト、1、2塁から、藤岡がね、タイムリー。
で、ワンアウト一三塁になって、ここでピッチャーヤンに変えてね、佐藤俊也にタイムリーツーベースで逆転されるんだけども、変える必要あったから、もうここ思い切ってもね、球数もまだ99球だし、隅田に任せてもよかったんちゃうかっていうね。まあ、最悪、同点に追いつかれたっていう可能性はね、あるけども、逆転までされなかったかもしれないしね。で、ヤンがその後も外も打たれてね、まあ、なんとか松本がそこから防ぎ切ったけども、どう、セーファンの皆さんどうですか？俺はここはこのね、スコアしか見てないけども、そのまま隅田でも思い切ってよかったんちゃうかっていうね。で、7日の日曜日もね、2対9ね、完全に、もうロッテ、ね、3回にもタイムリーね。だからもうミスも多いよな、悪送球とか、西武さんは。こう6回のポランコ、荻野のこの2本のホームラン、これでかかったね。4対2になってすぐね、点取って、まあこれで勝負決まったかなっていうところも、ありますけども、悪送球、ね、ボー、ワイルドピッチ。もう、多い、ミス多い、もうミスが多すぎる。ね、正直。もうね、気合を入れろとかね、もう、気合とかもう、そういう状況じゃないよ。佐々木理論で言うと、気合とか気持ちっていうのは、もう最後の最後だよ。もうやることやりきって、ね、もう、登るとこ登り詰めて、もうやること全部やってきなよと。もうあとは気持ちや。とかね。いや、もう、疲れて体動かへんと。もうあと一歩がなかなか踏み出せない。もう疲れる限界、体限界や。っていう時に、最後気持ちやと。っていうところで使うだけで、やるべきことやってないとか、まだ能力がまだね、発展途上にあるとか、ね、っていう時はもう、気合とかじゃどうしようもないよ。もっとやらなきゃいけないことある。セーブは、ね。で、ソフトバンク楽天、ね、楽天3連勝するかなと思ったけどね、4回に、ね、昨日の試合も4回に、小深田、そして浅村をタイムリーで逆転して、6回表にね、鈴木の犠牲フライで3対1になった時は、これ楽天3連勝あるなって思ったけども、6回裏の中村晃のタイムリーヒット、これ大きかったね。で、1点差に追いついてね、8回にはピッチャー酒井からね、今宮がヒット送りバントを決めて、山川アウトなんて今度敬遠。で、中村フォアボール。で、2アウト満塁からね、柳町がタイムリースリーベースで、一気にね、走者一掃の3点で大逆転っていうね、ヒット5本だからね。だからこの回も、2アウト3塁。ここ、近藤で勝負で良かったんちゃうね。スリーボールになってから、もう申告敬遠したんだ。だってこんなの1点取られたって、まだ同点でしょ、最悪。ランナー溜める方が嫌じゃんね。で、中村晃もフォアボールになって、再度代打柳町でしょ。そう考えると、近藤勝負して外野フライで持ってもらって、ね、いい流れで来てたのにね。だからここのフォアボール、ね、この近藤の、まあ、スリーボールになったからね、申告敬遠にしたと思うけども、この本は、近藤のフォアボールが痛かったな。いや、この週末面白い試合いっぱいあったね、見てないけども。で、オリックス対ね、日本ハムは、土日の2試合だけになりましたけども、ホットモットでね、行われて、4対1でオリックス。そして6対3でオリックス、2連勝。ね、カスティの、エスピローザ。しっかり、投げ切ってね、勝ったっていうところでね。あとやっぱりペルドモの加入もね、コタジマ、ペルドモ、マシャド。これが方程式かな。今の現状のオリックスのね、ペルドモの加入もね、めちゃくちゃ大きかったかなっていうね。日本ハムにね、5回、セーフティースクイーズからのフィルダー抽出。で、水谷にね、タイムリー。3対1逆転で、このまま日本ハムかなと思ったけども、6回ぐらいにね、宗のタイムリー。そして杉本のツーラン。杉本上がってきたね。かなりね。これも、まあ、オリックスにとってはかなりね、大きな展開だったんじゃないでしょうか。っていうところで、この週末ね、めちゃくちゃ面白い試合、結構多かったね。総チェックやりたかったけど、佐々木の個人的な理由でね、ちょっと家族サービスしてました。2泊3日ディズニーランドのため、ね。ということでね、皆さん、次ね、また火曜日から火水木、ね、金曜日、そして、金土日月曜日のね、総チェック、やりますんで。ぜひね、見てください。オールスターまでね、まだ、セリーグは特にね、本当オールスター前に中日1位っていうのも全然考えられるしね、どの球団もまだね、1位は考えられる。まあ、ヤクルトは A クラス、もうちょっと縮めていきたいね。借金10だからね、
オールスター入るまでに借金5億ぐらいまでにねしたいかなっていうね。まあパリーグはねもうちょっとソフトバンクは抜けてるし、ロッテもねこの3連勝で3位以下にゲーム差ね広がってきてるから、もなんかちょっとずつ広がってきてんなっていうねところはありますけどもね。まあオールスターまでにどんな形をね作れるのかっていうところは各球団勝負でしょうね。さあということでベストナイン発表していきましょう。まずはパリーグからピッチャー西武竹内、新人王エマシグラ、キャッチャーロッテ佐藤投手かなりいいです、はい、ファーストロッテサーター、ね、セカンドロッテ藤岡、小川の台頭で危機感あって中で打撃好調、サードソフトバンク栗原、今年は怪我なく1年いきます、ショート西武源田、やっと出てきました、レフト日本ハム水谷、今年ブレイク中です、センターロッテ高部、怪我から復帰してもう絶好調、はい、ライトロッテ藤原、ノーステップ打法が生きてます、 DH 楽天阿部、まだ楽天にも十分チャンスあります、はい、リリーフオリックスマーチャード、もう守護神です、はい、ついでセリーグピッチャー DeNA 平、怪我から復帰してカップ勝利、素晴らしい、あのピッチングは誰も打てない、はい、キャッチャー巨人岸田、もう一本立ちしそうです、ファースト巨人大城、キャッチャーどうしますか問題、セカンド DeNA マーキ、ちょっと守備頑張ろう、もったいなかったよあのエラーは、はい、サード巨人岡本、こっから復調していきたい、打率上げていきたい、ショート阪神オーバータラ、バントしっかりしていこう、しかし木浪の穴埋めようと頑張ってます、はい、レフト DeNA サナ、打撃が上がってきました、センター巨人ヘルナンデス、ヘルナンデスいなかったら怖い巨人の現状です、はい、ライト巨人丸、ずっと調子いいです、リリーフ中日マルティネス、もう神様です、はい、ということで、ね、また今週もねプロ野球楽しんでいきましょう、ね、総チェックをね楽しんでいただいている皆さん、すいませんでした、今週総チェックできませんでした、はい、また火曜日から頑張ります、皆さんプロ野球楽しんでいきましょう、それでは。